たもらったズバッとガロップさあ爪のクラゲパパガラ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 おいで、うん、アートイブイブツドンエレブカビゴンカブトサイドンジュゴンポリゴンディグダドドリオゲンガヨガスルーズラニャンシャワーズ臭い花ラララ言えるかな君は言えるかなラララ言えるかなポケモンの名前パラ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 パささやかで控えめな我らの望みファンの皆さんどうぞ応援よろしく明るい未来を作っているんだあなたの心の恋人抱きつけているんだそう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 やってあげるが世の情けポケモン離れを防ぐためポケモンサンド守るため
愛と真実の心を貫くラブリーチャーミーなしっぽたち。アンジ、ミュウ、ニトラさん、ステージをかけるテイルガンには大きな拍手と君の笑顔が待ってるぜ。ニャンピニャン。いただきまして、はい、はい、もうありがとうございました。ありがとうございました。一番最初はマクロスを歌わせていただいたんですよね。マクロスわかりますか？マクロスわかる人、あ、結構いらっしゃる。パチンコとかしてる人も知ってますからね。それで第2回目出てきた時にはボカロのメドレーをやらせていただきました。ボーカロイド知ってる人？はい、あ、結構知ってる。よかった。なんかね、バンドさんばっかりだから、はい、私たちの歌はね、みんな知らないかなって思いながら、
思いました、ね、盛り上がっていただいてもう本当に嬉しい、はい、はい、ありがとうございます。ダンス担当のニトロソです。歌って踊れる薬剤師です。お願いします。職業を明かした。あの皆さんが未来に飲むお薬を開発してる、はい、開発してます。裏は薬の開発してます、はい、お薬、はい、開発してるんで飲んでくださいね。お薬とダンス担当で、食いしん坊で汗かきです。見たら分かるって見るで、なんていうの3回目3ステージ目は、はい、テイルダンはポケモン布教ユニットなんですけども、これが本当の真の姿、テイルダンの姿です。何のポケモンか分かりますか？ あっちの黄色いのから、はい、お、じゃあせーので、せーのありがとうございます。ピカチュウでよかった、分かって。じゃあ真ん中私誰でしょう？おせーので、せーのありがとうございます。そしてめっちゃ決めてるから、みんな大きい声で言ってくださいね。じゃないと多分帰ってから、ま、枕を涙で濡らすことになるので。はい、それではいきます。あのポケモンが何か分かりますかね？せーの、ヤース。おー、すごいジャンプ、ありがとうございます。はい、ポケモンの布教ユニットなんですけど、ね、夢があるんです私たち、はい、夢を今日はちょっと語らせてもらおうかなと、はい、ちょっとだけ、はい、リーダーいきなり投げられた。ですね、私たちポケモンが大好きで、ポケモンの歌を歌っていらっしゃる松本梨香さんという方ご存知ですかね。あの主人公のサトシの中の人なんですけども、知ってるよっていう人手挙げて、おこれもなかなかたくさん知ってる、ね、はい、その人といつかこう共演するのが夢なんですよね。はい、なので応援してください。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずポケモン知ってますか？はい、大丈夫ポケモンじゃあ決め台詞とかも知ってますか？ポケモン、そうです、ポケモンゲットだぜっていうセリフがあるんですね。言ってほしいんです。ポケモンってこっちが、ね、ゲットだぜってみんなで言ってほしいんです。はい、ぜひ練習いいですか？はい、練習、せーの、ポケモン、ゲットだぜ。もうちょっと欲しい、もうちょっと欲しい、よく言えばもうちょっと欲しい、よく言えば、ね、言ってくれなかったら私もね、この残りの2番組さん全部時間使いますからそれめっちゃ終わりでやったから、はい、じゃあもう一回、ね、もう一回お願いします。お願いします。せーの、ポケモン、じゃあ次いよいよ本番で、はい、次最後の曲になりますので、最後の曲になります、はい、一緒に今日いい夢盛り上がるので、はい、はい、お願いします。はい、お願いします。テイルダンでした。ポケモン、ゲットだぜ、イエーイ、なかなか大変だけど、必ずゲットだぜ、ポケモン、ゲットだぜ、枕さんにさよならバイバイ、これはこいつと旅に行く、ピカチュウ、期待が渡れ、かしめくり頭を増やしつつ、次の街へ、いつもいつポケモン、ゲットだぜ、イエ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 イ、戦い疲れて追いすぎくった真ん中を閉じれば蘇れる、ピカチュウ、炎が燃えて風が舞い、泣き声と届く跡が来るが、昨日の敵は今日のともって古い言葉があるけど、古い言葉なんだよ。
お水忘れてるよ。はい、行くよ。はい、どっちどうぞ。